リーウェの人々はリーウェ劇を好む。100代にわたる古き劇には常人が遭遇し得ない千人の物語が語り継がれているからだ。運金は幼い頃から有名だった。運官社の座長になってからは伝統的な千人劇以外にも自ら作り上げた劇で人情について取り上げてきた。人々は言う。運先生の新作はいつも楽しく未知の宝箱を開ける時のように期待で胸が弾むのだと。今日はどんな芝居をするのでしょう。古参のファンならば運金の演技の幅広さを知っている。文武に優れ歴史や美徳を謳い馬に乗って乱を制す。運金は盾の構えによる柔軟な槍術で防御に長けた攻撃をもって敵を圧倒してきた。完璧な身体と歌声を維持しつつ空腹を満たすため運金は食に関する数々の心得を持つ。彼女が冒険系料理を完璧調理すると一定の確率で2倍獲得できる。通常攻撃では槍による最大5段の連続攻撃を行い物理ダメージを与える。銃撃は一定のスタミナを消費して前方に突進し経路上の敵に物理ダメージを与える。元素スキルでは雲をも切り裂く勢いで槍を回転させ敵に岩ダメージを与える。長押しでは閃雲階層の構えで力をためシールドを作り出す。シールドのダメージ吸収量は運金の HP 上限によって決まり全元素及び物理ダメージに対して追加の吸収効果を持つ。長押しをやめた瞬間や継続時間終了時またはシールドが破壊された時蓄積された力を長槍から解き放ち敵に岩ダメージを与える。そのチャージ時間によって発動時の状態は2段階に分かれる。天賦自我堅守の解放後運金が攻撃された瞬間に発動する閃雲階層は長押し2段階目の状態になる。この効果をうまく利用することで敵の攻撃を防ぎ反撃することができる。例に答えよ。元素爆発を発動すると運金は周囲の敵に岩範囲ダメージを与えチーム全員に飛運基準の効果を与える。飛運基準を付与されたキャラが敵に通常攻撃を与えると運金自身の防御力を基準にダメージがアップする。飛運基準は継続時間の終了または一定回数発動後に解除される。通常攻撃が同時に複数の敵に命中した際は敵の数に応じて発動可能回数が消費される。飛運基準の発動回数は付与されたキャラごとに計算される。天賦独立残喘を解放することで飛運基準による通常攻撃のダメージアップ効果がさらに上がる。編成されたキャラの元素タイプが多いほどその効果は高くなる。戦場には舞台上と違って台本がない。だが運金にとって襲い来る敵は新しい劇の発想をもたらしてくれる願ってもない練習相手だ。戦闘中運金は元素スキルを巧みに利用することで敵の隙をついて反撃しチームを優勢に導く。元素エネルギーがたまれば元素爆発でチーム全員に飛運基準を付与する。味方の通常攻撃のダメージをアップし戦闘をサポートしてくれる。人生と比べれば劇とは短いものだ。だが長い歴史において凡人の一生は歌劇と何ら変わらぬ大会の歌方に過ぎない。たとえ舞台上で刀剣を華々しく振ろうと最後には曲が終わってしまう。だからこそ運金は身の回りの些細な出来事を劇にするのかもしれない。歌い継がれる劇の中で凡人の抗いと魔人や仙人の奇跡を同様に描くことで人間の愛憎の念が侮れぬものであると伝えているのだ。奇遇なことに俺も天理と凡人、最悪と平穏、呪詛と壊滅の物語を知っている。
運金に聞かせたら一体どのような演出と歌声でこれを演じてくれるだろうか。